くしゃみをすると誰かが噂してる。ハクション、またハクションだ。誰か僕の噂してるのだ。いやいや、それ昔からの迷信だよ。誰かの噂じゃなくて、ただの体の反応なの。じゃあ僕のこと好きな人がいないってことなのか。現実を受け入れて、くしゃみは風邪とかアレルギーのサインなんだよ。じゃあ恋の予感じゃなくて花粉の予感なのだ。そう、体が異物を追い出そうとしてる防御反応なの。つまりくしゃみイコールも敵じゃなかったのだ。でも清潔にしてマスクしてたら誰かから気遣いできるって噂されるかもよ。それならいいのだ。